この制度は昭和30年に発足した伝統ある制度であり、航空隊でおなじみのブルーインパルスのパイロットもその大部分が我々の先輩であります。それでは航空学生によるファンシードリルをお楽しみください。会場右よりブラスバンド隊の入場です。ブラスバンド隊は空輸士長渡辺和也指揮のもと14名の隊員で活動しています。ブラスバンド隊の頃はほとんどが楽器初心者ではありました。日々の懸命な練習によりそのまで演奏練習に行きました。彼らの様子をご注目ください。それでは芦屋基地司令中原茂樹空将補に対し英礼を行います。芦屋基地司令ご登壇願います。英礼。芦屋基地司令ご登壇願います。それでは演技を開始します。
この演技はステップマッチと呼ばれ、重動作を行いながら放水していきます。残り点数になったブリュー隊は重操作を交えたウェーブを作ります。例えば演技で使用している銃は6本式 7.62 ミリ操銃であり、重さは約 4.3 キログラムです。横の選手の再現は前後に展開した後、15式デルタ体制で移動します。見事な三角形デルタ体制が完成しました。ここからはパーカッションのリズムとドリル隊の息の合った演技にご注目ください。
ドリル隊による一糸乱れぬ重操作をお見せします。それでは芦屋基地航空隊の開催を祝辞、祝砲をささげます。大きな音がいたしますのでご注意ください。じゃあお家帰る。パーソル体系から6枚までの体系と移行しました。それでは芦屋基地司令中原茂之空将補に対し号令を行います。芦屋基地司令ご相談願います。芦屋基地司令ご相談願います。
まして第71期航空学生によるファンシードリルの展示を終了します。引き続き芦屋基地航空隊をお楽しみください。